皆さんこんにちは。さあやってまいりました、集まれ動物の森ということでね、今日も頑張ってやっていきましょう。今日はですね、こっちの続き、ここですね、ここの住宅街を作っていきたいと思っております。で、ご覧の通り階段とあんこちゃんの樽が邪魔だな。階段とあんこちゃんの家をこっちに事前に移設させてるので、この2人の家、ケチャップとあんこ、この2人の家をやっていこうかなと思っております。ということで早速やっていきましょう。で、今回のコンセプトがなるべく地形を変えないようにやるっていうのも一つなので、この辺は若干ちょっと整地して崖を削ったりとか、ここも崖削ったり、家が置けるだけの分削ったりとかしたんですけど、なるべくこの辺は変えずにやっていこうかなと思っております。ということで早速島クリエイター、早速じゃあこのアーチタイルの道を引いていきましょう。基本アーチタイルの道にしたいなって思ってて、基本の道は全部アーチタイルを引いていきます。もう一個こっちにしようかな。こっちには続くようにしていこうか。ちょっと微妙な感じにはなってしまうかもしれないけど、 OK。 で、こっちには何か作りたいなって思ってて、ケチャップしかいけないような、ケチャップしかいけないようなってわけじゃないけど、まあそんな感じの場所を作ろうかなと思っております。ここら辺はお花畑的な感じにしようかなと思ってたので、柵を持ってきましょう。こんな感じで柵を立てて、ここにお花を埋めようかな。チューリップのリースがついてるからチューリップを埋めようかな。そしてここら辺にナチュラルなガーデンテーブル、この辺に置いて、ナチュラルなガーデンチェアを海の方に向いて置いておきます。うん、ちょっと待って、変更しよう。ここにお花畑を作るのはやめて、赤色のお家だから赤色のチューリップを多めに埋めようと思います。うん、 OK。 ここにヒイラギ、これを埋めましょう。うん、いいね。で、お家の横にリンゴを、あーダメか、崖もう一個削らないとダメなんだな。仕方ない、ちょっと崖を削ろう。これでどうかな。 OK。 ここに木を埋めました。ここに街灯を置きましょう。住宅街なのでなるべく明るく。でね、ここの橋が3マスの橋にしてしまったので階段とちょっとずれちゃったんだよね。これどうしようかなとちょっと悩んでます。もしかしたらやっぱり2本の道にして、ここに階段に合わせるかもしれない、そのうち。まあそのうち考えます。そしてこの辺に時計を置いてと。で、置いてみたかったこの自販機をここに置いてみます。なるほどね、こういう感じね。うん、いいかもしれない。ここには丸太の柵を立てておいて、あんこちゃんの家が丸隠れ完全に隠れちゃってる。ちょっとこの木はやめようかな。ここに生け垣を立てていきます。で、前に丸太の柵を立てて、よし、ちょっと先に上行きましょう。あんこちゃんの方をやります。こっから先はこの子以外は行かないような道になると思うので、こっから先は行かなくていいかな。ちょっとここ丸すぎるからちょっとだけ平らにしよう。ここに先に丸太の柵を立てちゃって、そしてここに木を植えましょう。うん、いいね、良いです、良いです。で、ケチャップちゃんはここでお洋服を干します。海辺でね、ちょっと生活感のある感じで。で、ここにはパブリックベンチを置いて、ちょっと街っぽい感じにしました。ここに本当は木を埋めたかったけど、上が見えなくなっちゃうからやっぱり低木かな、低木にします。それでここにピンクの株を植えて、うん、可愛くなった。お花がいっぱいでいいのではないでしょうか。とりあえずケチャップちゃんのお家だね、ここが。
で、上があんこちゃんのお家で、あんこちゃんのお家がこの辺に丸太の飾り棚を置いて、こんな感じかな。一番海辺に丸太のガーデンベッド、おー、いいね。で、この辺に丸太のスツールを置いて、で、ここに丸太のソファー、おー、いいね、いいね。全部白色にしました。ここから本を取って、で、ここでのんびりとくつろぎながら読めるという感じですね。ちょっと色があれだけど、ブックスタンドもここに置いて、樽、そしてここには同じ感じになっちゃうけど、丸太のベンチも置いておきます。これで丸太シリーズが揃った。はい、じゃあこの間にここにキノコのランプを置きましょう。いいのではないでしょうか。樽の上にはアロマポットを置いておきます。そしてここのブックシェルフの上にはチューリップを置いておきます。かわいい。あとここにアンスリウム、これ置いておこう。緑があった方がね。ちょっとだけここの崖を改良しようかな。ここに木を立てたいんだけど、木立つかな。うん、立った立った。いいじゃんいいじゃん。じゃあこの後ろも生け垣にしてしまって、で、さっきと同じ感じで置いていきましょう。うん、いいんじゃないかな。自然いっぱい。ここにキノコのランプ置けたらいいんだけど。あ、置けた。一応置いとこうか。うん、とても可愛くなったんじゃないでしょうか。そしてこの辺に、うん、売れた。 OK。 どうせならここもちょっとだけこうして、ここは針葉樹にしておきます。だいぶいい感じになってきたぞ。よしよしよし、いいねいいね。ちょっとここやっぱり寂しいからチューリップを埋めようかな。 OK。 だいぶいいんじゃないでしょうか。ここにまた低木埋めて、この後ろも生け垣を埋めておこうかな。この丸太の柵を使い出したら、丸太の柵が意外に可愛くてめっちゃ使ってしまう。いいんじゃない。ここ道もうちょっとだけつなげておこう。もう一個だけ。ここはそのうち多分壊してもう一段上に行けるようにすると思うんだけど、それまではこんな感じにしておきます。はい、ということで出来上がりました。めっちゃいい感じになった気がするよ。それでは出来上がりをご覧ください。はい、ということでかなり可愛く出来上がったんじゃないでしょうか。ケチャップちゃんとあんこちゃんの家を今日は作りました。まだまだ頑張って発展させていくので、次回もお楽しみに。ということで、よろしければぜひチャンネル登録、そして高評価よろしくお願いします。他にも動画たくさん出してますので、ぜひそちらもご覧ください。それではまた次回お会いしましょう。バイバーイ。Thank you.